去年から前回のオリンピックからの選手ももちろん残ってるし、新しい若手がバッと頭角を現すっていうのもありますけども、ではここからベスト3の発表です。第3位は瀬戸大也。おーい、大看板持ってきましたやんか。第3位、ね、さあ、あのいろいろありましたけど、え、何やったん？あ、調べます、後で、はい、調べます。まあ、でも実力的には問題ないので、うん、普通に泳いで、まあ、400m、50m 普通に泳げばメダル争いには必ず食い込んでくるだろうと私は。やっぱご本人の中でもそれもあるでしょうね。やっぱりこういろいろあったからこそ、やっぱその結果出してってなったらまだあれやけど、結果で、うん、まあ、普通に練習積んで普通に泳げばメダルの圏内にはいてる選手だと思います。まあ、そうそう、日本代表である上に、その世界の中でももうトップスイマーですもんね。期待するところはどういうところですか、もうメダル。そうですね、まあ、まず最初にやっぱり 400m 個人メドレーで勢いつけて、うん、他の2種目 200m 個人メドレーと 200m バタフライにつなげればいいと思うので、はい、まずここに行ってほしいなってなるんですか。ちょっとこうウィークポイントというか、この 4A 法の中で、うん、ここをすんなりいい感じで泳げたらトータルつながってくるんちゃうかっていう。得意なのはどれバタフライがやっぱり代表になってるバタフライが得意なので、うん、まあ、必ずバタフライで一番で折り返してくる、うん、背泳ぎ平泳ぎで、どれだけ縮められても、まあ、できるだけトップの方にそのキーあのバタフライの貯金を残せるかっていうのがポイントになってくる。そういう平泳ぎ、クロールに行くまでに、うん、そことそこまでさ、横並びぐらいでクロールに入れれば、次クロールでまた行けるんですね。だから皆さん、注目はバタフライで最初入って、背泳ぎ、平泳ぎ、ここどこまで我慢できるか、ここが見せどころか。で、またライバルたちももちろんそれ分かってますもんね。うんうん、でも、本当にアメリカに速い選手がいるんですけど、うんうん、もう本当に普通に泳いで、普通にこうベスト近くとかベストで泳げばいける。メダルはもう十分にいけると思います。これはもう瀬戸大也さんやっぱ日本の顔ですし、はい、やっぱ乗り越えて頑張ってほしいですね。そうですね、ここで何やってありました。それではいきましょう。続いて第2位佐藤翔馬くんです。はい、さあこちらは平泳ぎの平泳ぎ、はい、佐藤翔馬くんですけど、うん、まあ、若いので勢いがあります。で、100m も 200m も、普通に泳げばメダル狙えると思うので、うん、だって平泳ぎの 200m ってね、競泳男子のお家芸みたいになってますけど、はい、うん、それをまあ堂々と1番で通過したので、世界から見ても十分にですね。あと北島くんの出身のスイミングから出てきたっていうのもあるので、うん、北島康介のね、こうなんて言ったらいいんですか、まあ、遺伝子、イズム、はい、イズムを受け継いでやってくれるんじゃないかなと。北島康介でもやっぱりほんまに強かったんですよ。佐藤くんも、まあ、日本選手権でしっかり期待通りの結果出してるんで、うん、オリンピックでも期待通りに結果出してもらえれば普通に泳いでもメダルは。泳ぎのなんかここがすごいなみたいなポイントあるんですか。さて、北島さんはこう一旦ストリームラインになってきれいにシュッと伸びていくっていう、これを書いた後の美しさとかさ、この佐藤選手はどういう感じ。もう本当にまあ、めちゃくちゃ泳ぎが大きいわけじゃないんですけど、うん、書いたら書いた分だけしっかり進んで、体重移動がすごくうまくて水に乗ってる感じがあります、うん、なのでその北島くんと比べるとちょっとテンポは速いんやけど、うん、しっかり書いた分進む。さあ平泳ぎとか特にさ、こうさあってもう市民プールのおばちゃんがぐらいのパッと見た感じペースで泳ぐ人もおれば、すごい速く行く人もおるやん、うん、そこのさあってこうどういう風に楽しんだらいいっていうか、2種類あるやんね、うん、ゆったりなのに速いやんおるやん、うんうん、北島くんもね
で横の人もキムキの人バンバン変えてんのに北島さんの一かき一蹴りがもうスーンって進むやんか。やっぱ結局平泳ぎもそうやけどバタフライもそうやけど、うん、足が強いのか上半身が強いのかっていうのに分かれてしまうので、うんうん、北島君はどっちかというと足がもう本当のカエルみたいな、うん、蹴ったら蹴った分だけビヨーンと進む足やったけど、うん、そこを生かすためにピッとこう綺麗な姿勢を維持してたけど、うん、佐藤君はもう上半身も多分しっかりしてるのであの結構テンポは速い。あなるほど、わかりました。さあ行きましょう。続いて第1位は松本勝弘君です。さあこちら種目は 200m 自由形です、うんうん、こちらなぜこの選手を、まあ、カツオカツオと呼ばれてるんですけど、うん、200m 自由形で、日本人がメダル取るっていうことはまあないと言われてる種目で、うん、世界選手権でメダルを取ってますし、何より記録が安定してるんですよ。これなんで 200m の自由形は日本はっていうんだろう。その陸上の 100m 決勝みたいなもんですか。まあ、そうですそうです。やっぱりこう世界の選手はものすごく 2m 近くあったり190超えてたり、うん、背が大きくて、こうなんていうか人かきが大きくて、うん、やっぱりこう自由特に自由形はこうパワーがいる種目なので、はい、50、100はもちろんその決勝にも残れない、うん、でましてや、まあ、200m も、まあ、残ったことはあってもメダルに絡んだことはない種目でメダルを取ってるので、うんはい、やっぱり私たち水泳関係者もそうじゃない人もちょっと期待しちゃう。これはやっぱりそのなんなんトレーニングが質も変わってきたってこと。これはもう日本の水泳界が面々とこうそこを行きたいという思いでやっと形になってきて、何が変わってきた。今まであかんかったのにこの選手はこう行けるっていうのは何なん。ポテンシャル能力を恵まれた体、何が。そうよ、もう体もやっぱりしっかりしてるし、あとはコーチもすごいし、うん、コーチはあの鈴木大地さんを育てた鈴木陽次先生なんですけど、うんはい、やっぱコーチもやっぱりこう百戦錬磨してるので、はい、経験豊富。それにこう選手が教わることによってやっぱりこうなんていうかな、試合の時にこう動じないというか、うん、もう全面的に先生を信頼してたらやっぱりこう動じない心になるんかな。なのでもうまあセンスもあるし、しっかりタイムも出すし、体も大きいし、結果出してるし、メダル取ってほしい。これはじゃあもうメダルを日本水泳界の悲願やね。いやもうこれ取ったらもう。これはえげつない、うん、しかもこれ東京で行われて、うんうん、で我々はもうリアルタイムで見れるわけやからテレビで撮ってほしいな。あでさっき の, あの北島さんのスイミング出身の佐藤翔馬君もメダル取ったら、うん、あ超気持ちいい言うたらめちゃくちゃウケるで、ね、ランキング見てもらったら分かるように、うん、上位3人が男子選手なんですよ、うん、やっぱ日本の今競泳界って男子のちょっと勢いや、うん、だからそれに負けんと女子もどこまで食らいついて私もやるぞっていう気持ちでやってもらえるかと思うね。それにかかってくるから。前回のオリンピックもそうですけど、やっぱその最初の方でトップバッターチームの誰かが最初決勝行ってとかメダル取ったらもうそこから勢いついてバーンってスイッチ入るもんな。私らの時はもう北島康介が金メダル取って、うん、私もやらんとって思ってなったんや。それを期待したいと思います。さあもっとお話聞きたいところですけども、お時間ということでございます。今回出てきてない選手もほんま全員大注目。やっぱりちょっとウィキペディアとかでいろいろ調べて、あこの人ってこんなストーリーあんねやっていうのを知ってみると、あの変わりますんで、応援の仕方も、もうみんな身内やと思って応援していただきたいと思います。さあ中西さんありがとうございました。それではまた次回お会いしましょう。さようなら。中西さんが考える池江選手の凄さっていうのはどういう